はい、37.6 度ということで、まあやっぱ大したことがないな。ちょっと39度は行きそうにないですね。でちなみにそれには1時34分でちょっと思ったより遅いな。20分ぐらい進行が遅れている。はい、ということで多重向きだな。だこのなんか自由通路だいぶ立派ですね。そう、ここまで広くしなくていいような気もするけどな。はい、そこの半分でもね十分だと思ってしまうけれども、まあ、それはともかくとして、駅前にはなんか市役所の庁舎があるんですかね。あ、でこっちはそっか、こう見るとやっぱ裏という感じもするな。もうマンションは結構ありますけどもね。はい、で私が行きたいのはとりあえずピアゴで、まあ、正面方向、国道沿いだと思うんだけどもね。そこビッグタウンというのは寄れるな。そこの駅前のね、この公共施設っぽいやつが市役所の駅北庁舎なんですね。はい、まあ、これが本庁舎でもおかしくないようなそんな見た目だけど、これだいぶ新しいんかな。まあ適当にですね。はい、ここ店の外にねちょっと2台ほどなんかあって、冒険高島と証券のストライクなんちゃらみたいなね、で中にも小型のプライズ機とかちゃっぱありましたけど、まあ、5台換算ぐらいでちょっと足りなかったな。まあまあ、はい、で、そう、まあ、この辺はちょっと再開発されてるっぽいで、貨物駅未だにここはやってるってことか、ちょっとあんま分かってないけどもね。で、いやーこの辺もなんかあまり見たことがないような景色だけどもな。まあ、でも関東のベッドタウンとかでもその駅のメインじゃない方はこんな感じというところは結構あるか。なんか国道を越えるのに地下道を通んなきゃいけないのかな。まあ、今のところもね、そのまま正面渡ってきて、ここは、まあ、歩道行った方が良さそうだけど、まあいいや。そう、ここで変に渡ると正面から来る可能性があるからな。で、このまあ、細い道をしばらく行って、まあ、また細い道で曲がるみたいな感じ。ちょっと上がりづらいんだよな。で、このままね、ちょっと時間が、もともと2時ぐらいに、まあ、アメダスにつける予定だったんだけども、今の感じだと、ちょっと3時ぐらいになるかもしれんな。まあ、そう、これがね、もし40度チャンスだったら、そう、それに合わせなきゃみたいな感じになるけど、まあ、今日はね38度台前半ぐらいで止まりますかね、この、まあ、雰囲気というかな。はい、雲もある程度出てきてるしな。はい、まあ、適当に歩いてきて、ここ左ですね。まあ、ここも細い道でやっぱこの辺がある程度新しく見えるんだよな。はい、でまあこの先もなんか細い道で曲がったりするらしい。はい、そちら突き当たりを右に曲がってきて、次を左かな。はい、曲がってきたら正面に、まあ、幹線道路、そして右奥はニトリの看板で、まあ、その辺にピアゴもあると思うけど、まあ、いや、道の左側かな、ちょっとわからないけどね。で、地下道の入り口があるはずなんだよな。はい、ということで、そこがピアゴだ。これが読めない十九田地下道。はい、ということで、こちらピアゴ行ってきました。ゲームコーナー、ファミリーちゃんとかみたいな、ちょっと忘れたけど、まあ、こんな感じで、この手前のね、なんか、低いクレーンゲームみたいな、これは若干珍しい気がしたけども、まあそれ以外は特にないかな。メダルも全くなかったですね。まあ、ピアゴだからしょうがないな。アピタだったらもっと期待するんだけどもね。ピアゴはまあなんか期待して外れということが結構あるんだよな。で、まあそれはともかくとして、ここは国道ではないのかな。まあ、その手前のね、そこからこう斜め左に、まあ、向こう側に行くのが国道らしい。で、私が行きたいのはアメダスなんですけども、ちょっと今ね、まあ、太陽が完全に隠れてしまって、これはもう気温があまり上がらないかもしれない。ちょっと今、ね、2時時点での最高気温、14時時点では 37.9 度ということで、まあ、ここで止まっちゃうとね、まあ、ちょっと残念な感じはあるんだけども、まあ、こればっかりはどうしようもないな。まあ、本来は通れないところかもしれないけど、いや、ここ島村ありましたね。ちょっとね、私の調査不足で全然なんか気づかずにね、そこの道歩いてて急に看板見つけたんで来ましたけども、残念ながらゲームコーナーなかったです。いや、島村ね、最近は必ずと言っていいぐらいちゃんと調べているつもりなんだけども、やっぱ抜けがあるね。これはしょうがないな。はい、よいしょ。はい、まあ適当にね、今渡ってきまして、まあ、この先ちょっと多治見インター入り口みたいなところはね、なんか歩道が怪しくて、まあ、こっち側道路、こっち側では地下道で行けそうなんで、まあ、そう、楽かなという感じなんだけどな。まあなんともわからん。はい、そこ右の方はね、なんか丘の上に住宅地があって、あの辺もなかなか良さげに見える。はい、こちらが中央道多治見インターがもうすぐそこなんだな。思ったより近い。で、そっち側が横断歩道がなくて、こっち側もないけども、そう、地下道の入り口がね、こっち側あるということで、そう、まあ行けるはずで、その辺なんか、
いろいろ並んでいるけど、もう右奥ぐらいにあるはずなんだよな、目指すがね。はい、こっちは歩道橋があるけども、ここはなんか途切れ歩道橋どうなってんだこれは。ちょっとわからんな。はい、なんか新しく作ってるんですかね。で、ここはこの先の信号で渡れば良さそうだけどもな。はい、ここ丸亀製麺この後来てもいいな。ちょっとお昼今日まだなんですよね。ここまで菓子パンでしのいできてて、で、そこがその田尻インターの料金所があって、これ今信号青がちょっと渡れねえな、ここ、奥の白い建物ですね、スタバの看板の向こうの、それが消防署かな。で、その一角にアメダスがあるということで、そう、まあある程度郊外、緑もあるところだけども、ちょっとなんかね、その高速のなんというの、盛り土というか、そこの斜面に近いとか、あとこのまあ幹線道路にも近いということでね、まあ、それほど環境は良くないって話なんだよな。ありましたね、あれだ、まあ駐車場の向こう側だな。はい、上風速計が回っていて、まあ温度計とかも下にあるでしょう。積雪計はないのか、まあ、最近私行ったのなんか北海道のアメダスが多いんでね、ちょっとその積雪計がないのはなんかちょっと寂しい感じがするけどね。ここはその先から行ける、まあそんなにすぐ近くに寄る必要はないけども、はい、まあこんなところな。今まだちょっと日差しが復活してね、だいぶ暑い体感としてはそうですけども、まあそんなところですね。はい、で次そこのバローに行きたいんだよな、まあ、この向こう側ですね。だからどっちにしろさっきの交差点で戻って渡るんで、まあ丸亀行ってもいいし、そこの焼肉屋とかもやってんだったらね、1500円ぐらいで食えるんだったらそれでもいいんだよな。まあとにかくそう、なんか食べたいですな。あ、ここも完全に行き過ぎる形か。その温度計をねちゃんと近くから撮りたいんだけど、ああ全然見えますね。はい、これか、これちょっと確かにこれは斜面との位置関係があんま良くないですね。なんかここだったらなんかまだわかるんだけど、ここはちょっと影響を受けますからね。これはね、その銀色のこの筒の部分がね、温度計なんですけども、はい、まあこんなところですな。はい、こちらのね買取王国、一応ゲームコーナーありましたけども、プライズ機が4大換算とかで、まあちょっと全然足りなかったな。で、丸亀製麺でお昼を食べてきて、もうお昼にしては遅いんだけど、今3時13分だ。今日の多治見アメダス最高気温は 38.3 度だそうですね、午後2時2分。もう近くのアメダスでもね、もうちょい気温伸びてるところあるんで、まあ多治見ももう少し行ってほしかった気もするけどな、これは、仕方がないですね。はい、で、まあまたそのアメダスの脇を通っていくわけだけども、とりあえずバローとデオだな。これ今消防車が止まったけど、アメダスとの距離が近すぎるよな、これはいくらなんでもね。これあんま良くないと思っちゃうけどもな。もう少しね、なんかそれこそ土地はありそうなんで、なんとかならなかったのかなと思ってしまうけどな。はい、そうだから、まあアメダスね、そんなにまあどこも環境がいいというわけではないんだけども、やはり最高気温 0.1 度をね、その争うみたいな時にはまあちょっと誤差が大きくなってしまうのではないかなってね、そんな心配もしてしまうけども、まあまあ。で、こちらゲオとバロー、このなんかね看板が並んでる感じは他ではあまりない気がしますね。はい、こちらね、そこのゲオの入り口に小規模なゲームコーナーありましたけども、プライズ機のみ5台かな。なんか今日そういうとこ結構多いな、まあしょうがないですね。で、ここはこれがなんかさっき手前でも見た焼くならマグカップもというやつ。はい、なんか2021年テレビ放送か。はい、で今のねバローからすぐそこ固形山サービスエリアの案内があるのか、この中央道を越えてこちら側、ロピアなどですね、そこも一応見るか、その信号で渡りますかね。はい、ちょっともう降りてきちゃったけど、ここ地下道でしたね。なんかこのなんというのかな、 N 字じゃないけどこうね、同じ方向にコの字みたいな感じにね出る道が多い中で、ここはちょっと変わってますね。で、このなんかロピアエディオンなどはここから行けないのか、この道をね次行きたいんだけども、入り口が遠いな俺は。
はい、こちらインターモール、まあ、裏口みたいなところからね、行って出てきましたけども、なんとこちらゲームコーナー2箇所ありましたね。はい、まずこちら1階ですけども、これ清水屋という、まあ、雑貨屋みたいなところの一角なんだけども、まあ、なんかいわゆる倉庫系みたいなね、そんな感じの、まあ、今時の、クレーンゲームばっかりで、はい、これが30台ぐらいかな。で2階には別のね、まあ、これアッシュという、まあ、結構この辺であちこち見かけるタイプですけども、これもね、まあ、十分な台数、キディライドとかもありまして、はい、なんと2箇所扱いという。そう、ここはね、あ、ちょっとこれ写真撮ろう。はい、まあそのね、手前で行ったバローみたいに、まあ、ゲーセン多分ないだろうけども一応行ってみようみたいなね、ことは私よくやるんですけども、このなんかダブルヒットみたいな、これはなんか長いゲーセン巡りの中でも初めてかもしれないな。その1箇所あると分かっているところでもう1箇所というのはね、それはまあ時々ありますけども、ないだろうと思って先ほどのバローと同じぐらいの期待度、まあだから 5% ぐらいかな、そのゲームコーナーゲーセン扱いできる確率としてはね、そのぐらいで行って、その2箇所というのはそうないですね、これまでね。はい、いや、多治見面白いな。はい、で、次は大桑ですね。大桑はゲームコーナーのね、その存在が公式サイトにも載ってるんで、まあ、あるのほぼ確率でゲーセン扱いできれば五分五分ぐらいですけどもね、まあ、しばらくこの国道、いや、ずっと国道でそれ沿いにあるのかな。はい、こちら多治見西高校だそうですね。祝全国大会出場漫画部放送部とかいうのは結構面白いな。その下も何、総局部と読むのかな、ちょっとわからないけど、そんなのもあんの。はい、ね、そんな部活がある高校が全国にいくつあるのかと思ってしまうけどもな。で、なんだっけ、そう、アメダスのね、デートをまた今調べたら、午後3時3分に最高気温 38.5 度だそうですね、多治見アメダス。だから私がちょうど丸亀製麺で食べてきた時に、ちょっと今日一番の数値が出てしまっていたという。これはちょっとどうしようもないんだよな。まあ、あの瞬間ね、ちょっとその雲に太陽が隠れていて、まあ、食べている間に出てきたみたいな感じなんだけど、その後でまた一伸びあったんだな。もう並んで今3時半過ぎて3時40分だけどもね、もう36度台まで下がっちゃったみたいなんで、さすがにここから更新ということはないと思うけども。はい、で、この道沿いでね、あと25分ぐらい歩いて着くそうです。その後は根元駅かな、タイタ線の駅までまた歩くんですけどもね。はい、国道248号ですね。正面美濃加茂15キロ蟹13キロ、まあ、タイタ線だと美濃加茂蟹間はもうちょいある気がするけども、まあなんかカニはその直通じゃなくてちょっと曲がった先がそのなんか起点拠点というか、なんていうの、そのね、この距離表示のとこになってるからみたいなのがあったりしますかね。はい、で、いや、このなんか微妙にカーブして登ってる感じがいいな。この先川とかがあるのかな、タイタ線を越えるだけか。はい、まあ一応川とかもあるけどそんな広くはないな。しかしこのカーブしてる感じがいいですね。まあこのね、ガラスというか、これがちょっと残念ではあるけども、このカーブとこの街灯のね、並ぶ感じが素晴らしいな。はい、いや、いい道だ本当に。そう、たまたまね、そう、大桑のね、ゲームコーナーの表記がなければもう今手前の、小泉駅かな、海田線のね、そこから乗ってもう帰るだけという感じだったんだけどな。はい、いや、これはなんか来た甲斐があるのもこの道だけでね。はい、で、大桑がもうその辺にあるか。で、あれ、タイタ線はまだもうちょい先か。はい、こちら下を通ってるのがタイタ線ですね。そう、単線非電化で、そこはバローグループの物流センターとあるな。さっき多治見の街中でもね、バローの文化ホールかなんかね、そんなのを見かけたけども、この辺なんかね、バロー多いんですかね。ちょっとあんまりちゃんと調べてないけども、正面ありますね、スーパーセンター、僕は結構でかいな、なんかいろいろ複合して入ってそうだね。はい、まあ、これはゲームコーナーも結構大きいかもしれない。はい、こちら大桑行ってきました。一応ゲームコーナーってまあこんな感じなんですけども、プライズ機のみ7台換算でゲーセン扱いするには至らずですね、これはね。で、先ほどのインターモールの、2階にあったね、のと同じ系列、アッシュ遊びの広場なんですけども、そう、向こうにちょっと取られてる感じか。まあしょうがないな。大桑はね、これまでもそのゲームコーナーあるという店舗をあちこち回ってるんですけど、もうちょうど五分五分ぐらいだけど、今2連敗だからちょっと5割を切ったかな。
まあ、しょうがないですね、これはね。はい、そう、まあ、まだ和歌山県内は行ってない店舗いっぱいあるんでね、まあ、これから、まあ、チャンスがあれば巡ってみたいけどもな。まあまあ。で、次は、その根本駅ですね、そこまで歩いて20分ぐらい、あと私が乗るのまで27分だからそんなに余裕はないんだよな。ここをくぐっていきますね。はい、まあ、なんかこういうね、その道路の下をくぐるトンネルみたいなのがあちこちにありますけども、このカーブしててそこそこ長いっていうのはなんかそんなにはないですね。はい、で、この道をまあしばらく行きゃいいのかな、どっかで曲がるかな。はい、このなんかアップダウンの感じ面白いですね。本当にね、全国巡ってるけども、なんか知らない景色に次々出会えるのは面白いですね。いや、これだからやめられないというかな、そう、太い道をただ歩いてるだけじゃまあわからないというかね、これが私の動画のまあいいところと言っちゃっていいのかわからないけどもな、そう、変な道ばっかり歩きますからね。で、カーブしてきて、これ道沿いにバローがあるんで、まあ、そこはちょっと寄りたいんだよな。はい、このなんか禁止標識の手前にわざわざ通行困難と書いてあるのが面白いな。ここはね、なんか今も車来ますけども、結構なんか通れちゃいそうな道なんだけども、そう、まあ、まあ、車が多い分逆に困難という意味かね。一応ここは渡るか。はい、そちらバロー行ってきましたけども、全くゲームコーナーなかったですね。さっき歩いてきた道はそこなんだけどもな。確かにこっから見ると、まあなんかね、こっち側、あ、でも踏切は狭いか。なんか中途半端な道だな。そう、もうちょい広げちゃってもいいような気もするけどもね。で、そこの踏切の手前右すぐが駅かな。はい、ということで、こちらが根本駅だな。ここは一面一線か。黄色い展示ブロックの内側までお探しください。いやー、多治見マーね、外れもあったけども、あそこのやっぱ2店舗がなかったんですね。はい、で、まあ、これに乗って多治見乗り換えで、まあ、中央線で名古屋市内だなとはね。まあ、ちなみにここ根本駅、なんとは龍神駅でしたね。普通にそこで切符を売っているという。次は小泉です。